ニュースまぐびです。かごめ野菜生活100の新 CM 発表会に CM キャラクターを務める上野樹里さんが登壇しました。 CM の出来について、ちゃっかりしっかり野菜を取り入れる親子が微笑ましく出ていたのでよかったですと母親目線のコメントを残した上野さん。ご自身の普段の家事については、毎日冷蔵庫を覗いてからこんな料理にしてみようと考えて買い物していますと、主婦としての一面もちらりと見せました。義理の母平野レミさんの影響でよく手料理をするそうです。ニュースまぐび